ショータイム二等兵の友人屋です。で、隊長です。隊長でございます。今日はこちら、はい、カーシー博士のセルフヘルプ術、うんうん、プリーズアンダースタンドミー、はい、私を理解しましょうと、うん、あ、私、あなた、自分のことを、はい、自分のことを理解しましょうと二等兵のことではない、はい、分かってほしいですけどね。で、前回は SJ 型の上司のマネジメントスタイルをやりました、はい、うん、なので今回は、うん、NT 型の上司、プロメテウス、プロメテウスですね、はい、直感で思考のマネジメントスタイルの紹介をしたいと思いますと、はい、NT 型の上司、改革促進派だが実行力に欠けるとあります。設計をすることが好きなビジョンを持つリーダーですと、伝統主義的な SJ 型のリーダー、エピメテウスですね、弟のリーダーはルールや規約、業務手順等を作っているときに心地よく感じ、そのために給料をもらい、組織にはよく貢献していると思っているのが SJ 型。また一方、問題解決型の SP 型のリーダーは問題が起きたときに解決するときに心地よく、そうしなければ、うん、俺は仕事していないと、うん、トラブルをいかに上手に解決したみたいな、はい、っていう型のリーダーでした、うん、で NT 型のリーダーというのは、うん、この NT 型のリーダーが組織の中で心地よく感じるのは、うん、何かを考えにまとめている時であると、うんうん、常に何かを設計したいっていう性格なので、うん、ビジョンを持つリーダーと言われてますと、うん、建設的、うん、あるいは、工学的な仕事を頼まれれば、うん、創造的になり、うん、活力を得ますと、うん、その時こそ自分が給料に見合う仕事をしていると感じるタイプですと、技術的なノウハウを持つことを誇りに持っていて、知性を持って複雑なものを理解したり、うん、模範を描き表したり、うん、効率を高めるデザインの開発に挑みたいという欲求がありますと、うん、何かを設計してくれと頼まれれば、うん、NT 型マネージャーは喜んで仕事をしますと、うん、ましてや初期の設計、うんうん、まだ手もついていない、うんうん、ゼロの状態、ゼロの状態、プロトタイプを作るようなことがあれば、うん、俺の出番だと、うんうん、自分がやりがいがあるっていうのは、うんうん、そういう時ですと、うん、その反面、うん、NT 型は維持すること、うん、いや出来上がったいろんなことをまとめることは興味がない、うんうん、プロトタイプ作って、はい、そのところをどう販売していくかにはもう興味がない、興味がない、いかに作るか、うんうん、はい、で、混乱状態を解決するのはもってのほかと感じていますと、うん、危機そのものに意味を感じることがないと、うん、ビジョンを持つリーダーにとっては、うん、物事には意味がなくてはいけないと、うん、たとえどんな代償を払おうとも原理原則に反対する人に対しては誰でも断固とした態度を貫くことができる、自分でも他人でも同じミスを繰り返すことには我慢できない、間違いは一度なら許せるが二度目は許せない、複雑なことを求め楽しむ反面余分なことは避ける傾向がある、自分自身には高い目標設定を掲げるが他人に対してはあまり過度な期待はしない、うん、なんかもうここでエニアグラムの話をするのはとても恐縮だが、はい、もうタイプ5がちらついてしょうがない、ちらつきますね、はい、うん、あまり人には興味がない、うんうん、自分の興味の自分の世界の中でいかに高めていくかっていう、うんうん、で基本人のことをバカだと思っている匂いがしますね、匂いがします、はい、でコミュニケーションが苦手、うんうんうん、ビジョンを持つリーダーは、うん、組織の10年を展望して、うん、10年後のゴールの青写真を作ることができる、うんうん、がそのゴールの詳細や、うん、そこへ達するまでの計画について人に説明するのは得意ではないと、うん、でも人々がついてくるのはこの人のビジョンが大きく広がっているからだと、うん、ただ NT 型は一度でもほのめかせばそれで十分理解されたと思い込み繰り返し教えることがないので
周りがついていくのに苦労することがある、うん、要は一度言う、うんうんうん、ってことはもう伝わってると思ってる、うん、こんなことで青写真を見せてみんながすごいって言ってくれたら、はい、もうそれで満足みたいなところですかね。青写真で伝わりますかね。あ、もうみんな理解してくれたからもう二度と言わないみたいな。なんか SG 型としては青写真見せられた、うん、多分 SG 型の理解とは違いますよね。違やってほしいことは、うん、まあでもだから大きな目標ビジョンビジョンがあって、はい、でそれをこう見せるわけじゃないですか、はい、青写真として、うん、でそこ1回で終わっちゃうってとこじゃないですか。もう青写真なんて忘れていくじゃないですか1年経ったら。まあ、解釈も違いますしね、うん、解釈も違うから、それをこう何回も何回もこうちゃんと分かるようには説明言ってよと思うんですけどね。うん、だから1回目で、あ、すごいもうすごいプロジェクトですねって言われたら満足だと、うん、満足なので、口に出さずとも伝わっていると思うので、うんうんうん、自分が未経験に見られたり、うん、聞き手をバカにしているように思われたくないので、うん、情報伝達を節約し、分かりきったことを口にしない、うんうん、あ、聞き手をバカにしているように思われたくないんだ。 なるほど、うん、なのでこのビジョンを抱いたリーダーは、うん、コミュニケーションが苦手、うんうん、自分の開発した模範について、うん、概念化して伝える能力はあるのに、うん、話し方が技術的になったり、うんうん、簡潔すぎたりする、うんうんうん、また詳細にこだわりすぎたり、うんうん、短時間に複雑なことを詰め込みすぎて説明するので、うん、本当聞き手は木を見て森を見失ってしまうと、うんうん、聞き手が迷ってしまう、うん、であれこれ考えすぎて評価を口に出せないタイプですと、うんうん、なんでマネージャーとして生まれつき人を評価する能力に優れているわけではないと、うん、その理由の一つは、うん、物事をはっきり口に出したがらないからだと、うん、ある人が良い仕事をしたら誰の目から見てもそれは明らか、うん、だから、うん、自分にとって明らかなんだから、うん、他の人にとってもそうでしょ、うん、っていうことで口に言わない、うんうん、っていう考えは、もしそれを口に出したら、うん、そのおそらく良い仕事をした人は、うん、どうしてリーダーは、うん、わざわざこんなことを言うんだろう、うん、僕が良い仕事をしたのは誰の目を見ても明らかなはずなのに、うん、で思うだろうなって勝手に想像して言わないっていう理由があるよと、うんうんうん、自分がそう思うってところですよね、はい、きっと。ああ、なるほど、うん、自分がそう思ってるってことですね。自分がそう思ってるからそんなことを口にしたら相手もそう思うんじゃないか。ああ、なるほど、書いてある。確かに、うん、おそらく自分が良い仕事をした時にも人から褒められるのが恥ずかしいと思うので、うん、他の人を褒めてあげるのも恥ずかしいと感じるかもしれないと思っている、うんうん、だからこの人は部下にも上司にもそういったことを言わない、評価は口にしない、うんうんうん、いいことでも、うん、なので、まあ、注意点としては、うん、社員の意欲や業績を引き出す努力をするといいですよね、うんうんうん、でもこの人の頭の中の人間関係のコンセプトは把握していると、うん、そのコンセプトとは、人ははっきりそうだと言わなければ、うん、その反対だと思いがちだということだと、うん、つまりどのタイプの人であっても評価しているとあえて言わなければ、うん、人は自分が評価されて当然だと思わなければならないって感じているんでしょうね、うん、この人は。なんでこの人はリーダーだけが組織という名のもとに公式に人を評価する立場にあるんだよっていうことを忘れてはいけませんよと、社員本人にそういった評価を会社がしてますよっていうのはあなたの役目です、うんうん、NT 型リーダーなんでちゃんと言うようにしましょう。でこの人は次の回で紹介する NF 型のリーダーのやり方を真似しましょうって出てくるので少々お待ちくださいと、はい、でNT 型のリーダーの長所、うん、マネジメントの長所としては基本に基づいて手際よく計画を立てる、うん、変革をデザインすることに長けていますと、うん、組織が基本としている方針に強い関心を抱き、先に見た SJ 型は基本悲観的、うんうん、だとすると、うん、NT 型は懐疑的なリーダーだと。懐疑的、
疑っている、うんうん、というか、まあ、問いを発するんですね、うん、それで大丈夫なのか、うんうん、間違いないのか、それ大丈夫ですよね、はい、ダメだじゃなくて、うん、悲観じゃなくて、うんうん、それでいいのかっていう問いを立てている、うん、大丈夫な理由を示せってことですね、はいはい、なのでこのリーダーは、うん、まるで X 線を通して見るように、うん、組織の中心になっているもの、重要性を見る能力があり、手際よく計画を立てていきますよと。で、システム全体での作用や長期的短期的な見通しとか、人の見通しを立てることに長けています。未来に可能性を見て変革を推進します。 NT 型のリーダーは可能性に焦点を当てますと。彼らにとって今存在するものは全て変更可能なものであると、うん、SJ 型みたいにルールとかにこだわっていない、うんうん、それらは全て過去の名残に過ぎないと思っていて、うん、むしろ変更すべきだと思っている、うん、どんどん改善していく、改善していくべきだと、うん、新しい会社に入れば感情を挟まずにその会社の権力基盤や構造を見抜き変えようとする、うんうん、はい、で知的で独創性があり、うん、技術分野あるいは管理分野でパイオニアになり得るとあります、うん、はい、ただ、まあ、欠点としてはビジョンのあるリーダーが、この NT 型のリーダーが創造的な仕事に関わると、うん、とてつもない推進力を出すが、うん、一度設計が終わると、実行に移すこと、うんうん、まあ、プロトタイプができましたと、うんうん、じゃあのとこですね、うんうん、実行に移すことや完成させることは自ら進んで他の人に譲ってしまうところがあると。その結果自分の設計や企画が満足いくようなものに仕上がらないことがありますよと。でそれがたとえ失敗したとしても他人を責めるようなことはせず自分を責める。で次の機会でもまた同じように早い段階で興味を失ってっていう繰り返しになってしまうことがありますね、なんて欠点で挙げられています。でまた他人の感情に疎く社交が苦手、ビジョンを持つリーダーは原理原則に注目しているので時として感情に疎い、相手が傷ついていても喜んでいてもわからない、気づかないで周りからは冷たくてよそよそしくて近寄りがたいと思われていませんかと。また同僚にもこのタイプはプライベートの話はしない、うん、仕事以外の付き合いはしない、うん、っていう感じなので孤立しがち、うん、社交上の気楽なおしゃべりとかも、うん、なかなかしないところがありますよと、うん、NT 型はその、うん、知性中心に考えがちなので、うん、あまり知的ではなさそうに見える部下や上司を、うん、無意識に軽視する態度を取るところがありませんかと、うん、相手に自分を投影して、うん、相手もあらゆる点で有能であるべきだと考えて人間関係を難しくさせると、実際にできる以上のことを自分にも他人にも期待してしまうのだと、まあ、自分を厳しく律している人なんで相手も努力するべきだと、高みを目指すべきだと思っている。だから、まあ、並外れた長所を持つ人間はまた並外れた欠点もあることだということを自覚するべきだと、うん、NT 型のリーダーは自分他人含め水準をどんどん高くしていくので常に安心できず満たされてないことが多いですと、うん、心が落ち着かないために仕事がスムーズにいかない時などは NT 型のリーダーは言葉で怒りを伝えたり過去の問題を蒸し返したりする傾向がありますと。で NT 型の中でも NTJ、うん、判断の人は決断を下すのが好きであると、うん、ただ決定の根拠についてはこのリーダーに聞いてみるまでは同僚には理解できないことが多いと。なぜならやっぱり NT 型は自分の考えを言わないから、ただ聞かれればちゃんと言うので聞くのがいいし、この NT 型のリーダーのことを誰か他の人が代弁する、うん、多分こうだよ、うん、っていうことは間違いなく違うと、うん、なのでちゃんと聞きましょうとか言いましょうっていうことが繰り返し書かれています、うん、そ
想像しても違うと。違うと、うん、NT 型の深淵にはとても及ばないと、うん、で NT 型は時に前衛的すぎる、うん、非協力的であり、うん、ついていくには前衛的すぎるところもあると、うん、常に変革の最先端のいて、うん、自分の後に誰かがついてきてるかなんて、うん、確かめもしない、うん、っていうところがあって、ただその自分の力を信じきっているので、うん、競争心は特にないようです、うん、ただその他人を犠牲にしてまで勝とうとしたり、うん、他人の同僚の成果の評価を貶めるような、うん、そういうことはしないタイプですとあります、うん、でこのビジョン追求型のマネージャーは優れた決断者であり、たとえ外から大きなプレッシャーがあっても、うん、一度決めたことは忘れず優先する、うんうん、まあ自分が決めたことっていうのは強く持っている、うんうん、なのでそのいかに上司がこんなことを言ってこようが決めたことはおらない、うんうんうん、でこんなタイプはいくらどんな地位にあっても自分の才能が生かされないと分かった瞬間に組織を去っていくっていうところがありますねとあります。でこの NT 型のチームへの貢献度としては、もしこの会社の管理チームにビジョンを持ったこの NT 型設計者型のリーダーがいなければ組織の変革はたとえ計画されてもそれはどんどん縮小されて質の低下も起こるだろうと、現状維持が続くうちにどんどんその新しさ良さというのはなくなっていく。 NT 型の管理職は物事を論理的に設計し取るべき行動の中で実行するのが可能な選択肢を上手に取ることができる。このリーダーが推し進める構造はシステム全体の利益になるだけでなく現状を発展させていくものだと、アイデアを常に可能性の発展を見ているのでその心情や熱意は他人にも伝わっていく。自分の考えだけでなく他人のアイデアについても協力的かつ熱心に受け入れる。状況によってはリーダーシップを取ることも人に従うこともできる。なんでこの辺はちょっと SP 型とは違いますね。 SP 型は俺のやりたいようにやる、人がやりたいことは協力しないこともあるみたいな、なんかアイデアが好きなんじゃないですかね。あ、柔軟性もありますね。改革していくような、はい、っていうところがあるので、逆に実行に移すのが遅れることもある、なんてことも指摘される。興味ないんですよ多分実行することに。変える変える変えるって、そうそう、こういうことするといいんじゃないかっていうことが楽しいけど、はい、じゃあそれやってよって言われると、はい、実行っていうのが指摘されていますと、うん、どうしてもエニアグラムを持ってきてしまう癖があるんですけど、タイプ 5、まあ、1も若干合理タイプ、合理タイプ、はい、が若干、まあ、思考ですかね。そう、思考の部分ですかね。思考の部分が合理的なところなんですかね。いつも改革してくるじゃないですか。あ、現状をね。現状、はい、既存のものにはこだわらない。こだわらない、はい、で自分がこうだって決めたものはこうだこうだこう、はい、で、はい、いう自分ですねって、うん、はいはい、理解しましょうと、うん、はい、というところで、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。チャンネル登録も何卒よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。